なりたいチャンネルです。姉妹チャンネルの青虫の朗読チャンネルにもよろしくお願いします。魔王学院の不適合者第3章勇者学院編第101話根源母体エレオノール第102話霊人人権朗読を始めます。魔王学院の不適合者第101話根源母体エレオノール禁忌の魔法か。おおよその事情はつかめたな。つまりお前は人型魔法ということか。そう口にするとエレオノールは驚いたように目を丸くする。すごいね、アノス君は。今のでわかっちゃうんだ。人を魔法化する理論なら俺も考えたことがある。戯れに魔法術式も組んでみたからな。うまくいったの？恐る恐ると言った風にエレオノールが聞いてくる。試してはいない。どうして？少し考えればわかる。狂気の沙汰だ。ほっとしたように彼女は微笑む。そうだね。本当に、そう。うつむき加減になり、そう言葉をこぼすと、エレオノールは顔を上げた。だけど、2000年前、その狂気の沙汰を行った人がいたんだぞ。アノス君は知ってるかな？ガイ・ラディって魔王討伐軍の総帥よ。懐かしい肩書きだな。力こそカノンに劣るが、魔族を打倒するという執念は底知れぬものがあった。ジェルガだな。エレオノールがうなずく。ジェルガ総帥は魔族に強い恨みを抱いていた。暴虐の魔王が死に、世界が壁に隔たれてからも、それは変わらなかったんだ。いつか壁は消える。いつか暴虐の魔王が転生する。だから、彼はその時に備えた。暴虐の魔王を完全に滅ぼすまで、自らの戦いは終わらないと信じ、子々孫々まで魔王への恨みを伝えようと勇者学院を作った。愚かとしか言いようがないな。そうだね。僕もそう思う。それに当時も、アノス君と同じように思った人が、人間にもいたんだぞ。それが誰かは問うまでもないだろう。勇者カノンか。そう。カノンは勇者学院の設立に最後まで反対したんだ。暴虐の魔王は平和を望んでいた。と彼は訴え続けた。戦争だったから、魔族を守るために魔王は戦っていただけだと。その立場は自分たちと何も変わらなかったって。だけど、いくら英雄の言葉でも、それを信じられる人間は少なかった。無理もあるまい。あの大戦で俺は数えきれぬほど人間を殺している。そんな説得が通じるのならば、初めから世界を4つに分ける必要もなかった。勇者カノンは、魔王が命を捨てて壁を作ったって主張したんだ。それはさすがに僕も嘘だと思ってた。カノンは魔族にも優しかったっていう話だから、生まれ変わった暴虐の魔王に、心を入れ替えるチャンスをあげたかったんだって。暴虐の魔王を倒したカノンが最後の情けをかけ、嘘をついたと思ったわけか。エレオノールが生まれたのは暴虐の魔王の名がすでにアボス、ディルエビアに書き換えられた後だ。そう思ったところで無理はあるまい。でも、アノス君に会って、アノス君が暴虐の魔王だったって知ったら、やっぱりカノンは嘘を言ってなかったんだって思った。なぜだ？クスクス。とエレオノールは笑う。だって、君が理不尽に人を殺すようには見えないぞ、ガブエル、のことだってそう。アノス君が魔法の時間を止めてくれなかったら、みんな死んでた。あれは偶然に過ぎぬ。じゃ、そういうことにしといてあげるぞ。そう言いながら、彼女は人差し指を立てる。それでね、結局、ジェルガ総帥の意見の方が賛同者が多くて、勇者学院が設立されることになったんだ。カノンはどうした？彼は、諦めて後世の人間と魔族を信じることにしたみたいだぞ。平和な時代になって、魔族が人間を襲うことはないだろうし、何もしない魔族に戦争を仕掛けるほど人間もバカじゃないはずだって。甘いといえば甘い。だが、あの男らしい決断だな。どちらかが弓を引くことがなければ、憎しみは生まれない。そう信じたかったのだろう。でもね、それはジェルガ総帥だって100も承知だった。憎しみはやがて薄れる。怒りはいつか消え失せる。勇者学院を設立して、どれだけ語り継ごうとしても、対戦を戦った者がいなくなれば、いつか人間は魔族への憎悪を忘れてしまう。人間はそれほど長く生きられない。1000年どころか、数百年で、憎しみも、戦争をしたという事実さえ、人々の心からは消えてしまうことだろう。
いかに歴史書に記そうとも。ジェルガ総帥はそれを恐れていた。だからこそ、自らの根源を、アスクの魔法と化したわけか？エレオノールは目を丸くする。それから、クスクスと笑った。やっぱり、すごいんだ。何でもわかっちゃうんだね。何、アスクの魔法を使ったとき、妙に聞き覚えのある声が聞こえたからな。肉声とは印象が違ったため、すぐには思い出せなかったが、あれはジェルガのものだろう。2000年前には神も対戦に出張っていた。根源を魔法と化すなど人間の力が及ぶ範疇じゃないが、聖水と神の力が揃えばどうにかなるだろう。俺が使ったアスクの魔法術式は2000年前のものだ。同じ術式を使っていながら、違う結果に至った。つまり、神によって世界の秩序が書き換えられたのだ。アノス君の言う通り、ジェルガ総帥は自らの命を捨てて、その思いを、恨みと憎悪、魔族への復讐心を、アスクの魔法に託したんだ。そうして、勇者学院の教科書には、アスクの魔法を使えば、カノンの声が聞こえると記した。その声に従えば、勇者になれるって。だから、勇者学院の生徒たちは、あの声がカノンのものだと思っているのだろう。アスクの魔法を使えば使うほど、その人間は魔族への復讐心を植え付けられるんだ。ジェルガカノンでは魔族がどれだけ人間に残虐なことをしたのか、事細かに伝えている。これで思いも、記憶も永遠に絶やさず、暴虐の魔王が生まれ変わるまで、彼を恨み続けることができるようになった。あの男が人一倍恨んでいたのは知っていた。だが、それでも、もう平和は目前だったのだ。人の寿命は短い。命を奪うまではないと思っていた。これは俺の甘さが招いたことかもしれぬな。2000年前、あの男を、俺は滅ぼしておくべきだったのだ。さすがのカノンも、それを傍観することはできなかった。というわけか？エレオノールはうなずいた。ジェルガ総帥が魔法化することにカノンは断固として反対した。数は少なくても、カノンには賛同者もいる。もしかしたら厄介な事態になるかもしれないとジェルガ総帥は思ったんだ。だから、殺したか。子供や孫には、こんな感情とは無縁に生きてほしいって人も多くてね。その人たちを中心にカノンへ賛同する人が少しずつだけど増えていった。でも、彼らは結局、ジェルガ総帥の味方だったんだ。隙をついてカノンを殺し、彼が蘇生できないようにした。いくら7つの根源を持つカノンでも、蘇生する方法がなければ蘇ることはできないから。妙な話だな。俺が殺しきれなかった男だ。いくら隙をつこうと、人間ごときに仕留められたとは思えぬが。そうだね。僕が調べた限りだと、実際、カノンには蘇る方法があった。でも、彼は蘇らなかった。きっと、人間に嫌気がさしたんだと思う。そう思ったとしても無理はあるまい。戦い続け、人間のために犠牲になり続けた男が、人間に裏切られて殺されたのだ。魔王を前には何度でも立ち向かえたあの男も、味方に後ろから撃たれては、さすがに立ち上がる気力をなくしたか。人間を救おうとする勇者カノンは、英雄だった彼はもういない。彼はその後、歴史の表舞台には一切姿を現さなかった。勇者学院にも、アスクの魔法にも関わろうとはしなかった。もしかしたら、彼は転生さえせずにひっそりと消えていったのかもしれない。そうじゃなくても、もう二度と勇者として戦おうとは思わないはずだから。それで、俺の知っているカノンはもういない、と言ったわけか。お前はいつ生まれた？一瞬、エレオノールは心苦しそうな表情を浮かべる。ジェルガ総帥の根源は、二つの魔法になったんだ。一つは、アスク。もう一つが、僕、根源母体エレオノールの魔法だぞ。あの対戦の後すぐに魔法化したのなら、暴虐の魔王がアノス、ボルディゴードだということは知っているはずだ。魔法化に時間がかかったということか？僕はね、失敗作なんだ。アスクの魔法に憎悪や憎しみをすべて取られたのか。人型魔法なのに僕からは魔族への憎悪が抜け落ちていたんだ。本当はジェルガ総帥の人格になって、勇者学院で教鞭を取り続けるはずだった。だから、何度も記憶を消されて、何度も作り直されたんだぞ。なるほど。ジェルガの企みも全ては思うようにいかなかったわけか。300年が経って、
その時代の勇者たちがとうとう決断したんだ。僕を正しく作り直すのは不可能だって。だから、僕を魔法としてだけ使うことに決めた。エレオノールは周囲に浮かんだ無数の聖水球、そしてその中のゼシアに視線を配る。根源母体エレオノール。僕は、根源クローンを作るための魔法なんだ。ふむ、やはりそうか。ここにいるゼシアも、ディエゴも、すべて根源を魔法で複製して生まれているというわけだな。二人とも根源を滅ぼしても蘇ったのではなく、確かに滅びていたのだ。見分けがつかぬほどの別人がいたというだけの話だ。厳密に言えば、完全に同一とは考えがたい。俺の魔眼でも見抜けぬほどの微小な差異はあるのだろう。しかし、その根源が持つ力に関しては、同一と言っても過言ではない。その時の勇者たちの中から、一番適性のある根源を選んで、それをさらに改良したんだ。ゼシアは戦闘能力に特化した根源クローン。その反面、感情や言葉が失われた。ディエゴは教育に特化した根源クローン、アスクの魔法との相性が良く、ジェルガの声に最も感化されやすい。ゼシアは兵士として、ディエゴはその時代の勇者に憎しみを植え付ける教育者として、もってこいというわけか。僕はずっと、彼女たちが無意な生を送るのを見続けてきたんだ。僕は魔法だから、この人の体が死んでも、またすぐに転生する。そして、根源母体エレオノール、として彼女たちを生み続ける。ただ死ぬために、憎しみのために、生まれてくる空虚な命を。エレオノールは俺の目をじっと見つめた。根源母体エレオノールの魔法がこの世にある限り、ゼシアもディエゴも勇者学院も、幸せにはなれないんだ。だから、アノス君、お願い。彼女は切実な思いを込めて言う。僕を、根源母体エレオノールを殺して、根源母体エレオノールの元は、ジェルガ総帥の根源。根源を滅ぼせるアノス君なら、きっと、僕を消すことができるはずだから。なるほどな。まあ、可能だろうがな。一つ気になることがある。なーに？こんな時でも、のほほんと笑っている彼女に俺は問う。お前の願いに、お前の幸せが感情に入っていないように思うが？エレオノールはきょとんとした。それから、ほんの少し、小さな笑い声を漏らす。ね、アノス君。悲しげにエレオノールは目を伏せる。僕は、守れなかったんだぞ。僕が産んだ子供たちを、一人も、守れなかったんだ。誰一人、幸せにはできなかった。うっすらと彼女の目に涙が浮かんだ。何度も何度も、1000年も、1500年も、僕は、ただ殺し続けてきた。透明な雫が彼女の方を伝う。だが、聖水球の水に混ざり、その涙さえどこかへ消えた。僕は憎しみを生んで、不幸を育むだけの魔法、もう、不幸になるだけのあの子たちを産みたくないんだ。それに、絞り出すような悲痛な声で彼女が言う。まるで自らを罰するように。不幸しか生まなかった僕が、幸せになんかなっちゃいけないんだぞ。ふむ、なるほど、よくわかった。ぼんやりと彼女が俺の顔を見る。無数の聖水球に浮かぶゼシアたちを指すように、俺は両手を広げて言う。つまり、ここにいる全員をまとめて幸せにしてやればいいのだな。第102話、霊人人権。エレオノールは笑った。涙をこぼしながらも、笑顔を浮かべる。ありがとう。でも、いいんだぞ。僕は魔族と戦うための魔法。使用されれば抗うことはできないんだ。こうして根源クローンの生産を続けて、生まれたゼシアはディルヘイドに侵攻する。ゼシアが1万人の軍勢となり、アスラの魔法を使えば、途方もない戦力となるだろう。その上、一人一人が、ガブエルを使える人間爆弾だ。ディルヘイドにとっては脅威でしかない。人間の事情に、君たち魔族が付き合う必要はないぞ。僕を消して、ディルヘイドを守って。人間の事情、か。確かに半分はそうかもしれぬがな。エレオノール、これは2000年前に、俺が残してきた戦いだ。この平和な時代に生きる者を、こんなつまらぬ戦に巻き込むわけにはいかぬ。あの時、俺がジェルガを滅ぼしておけば、こんなことにはならなかった。お前も、ゼシアもそうだ。あのディエゴとて、アスクの憎しみに囚われたに過ぎぬ。
過去の生産を済ませるだけだ。消滅したゼシアはもう蘇らぬが、ここにいるゼシアたちと共に平和な時代を生きるといい。すべてなかったことにするなら、僕も、ゼシアもこの時代にいなくていいはずだぞ。なかったことになどできぬ。エレオノールもゼシアも、もう生まれてしまったのだ。2000年間、お前には辛い思いをさせた。エレオノールの体が震える。苦しんで、苦しみ続けてきたせいだっただろう。そうして最後には消えることを望む。そんな不幸はもうたくさんだ。それは、俺の過ちだ。だからこそ、お前のこれからの2000年間には幸福を。エレオノールは笑顔をなくす。それで全てが帳消しになるとは言わぬが、せめてもの償いをさせてくれ。僕は人間だぞ。人間ですらない。魔法なんだぞ。それがどうした？彼女の瞳から雫がこぼれ落ち、頬に伝う。清水級の水に溶けていくその涙も、俺の魔眼にははっきりと見えている。アスクの魔法がある限り、人間は魔族を恨み続ける。僕たちはどちらかが滅びるまで戦うしかない。ならば、アスクの魔法を滅ぼせばいい。悲痛な表情を浮かべ、エレオノールは頭を振った。そうして、弱々しい声でつぶやく。こら、そんなに希望があるみたいなこと言ったら、夢、見ちゃうんだぞ。叶えてやる。お前は2000年間苦しんだのだ。ならば、どんな夢でも叶わねば、嘘だ。苦しみ続けた人間が、希望もなく死ぬ。それが世界の理だというのなら、この俺が滅ぼしてやる。よくぞ今日まで耐えた。もう十分だ。今、この俺がお前の前に立っているのだからな。だけど、その時、どこからか、音が漏れた。かすかな声が、かすかな思いが、助けて。エレオノールのすぐ隣、清水宮の中にいる10歳ぐらいの年のゼシアからだ。ゼシア？エレオノールが驚きの表情を浮かべる。その身を戦闘能力に特化し、喋れぬはずのゼシアが、言葉を発していた。ママを、助けて。その言葉に、エレオノールは答えきれず、おえつを漏らした。瞳からはとめどなく、涙がこぼれ落ちる。ごめんね、アノス君。僕は卑怯なことを言ってる。だけど、お願い。先ほどと同じように、エレオノールは懇願する。先ほどよりもはるかに強い、祈りを込めて。助けて。ここにいるゼシアを、僕たちは戦いなんてもうたくさんなんだ。約束しよう。今すぐにとは言わぬ。だが、必ず俺が助けてやる。ポロポロとエレオノールが涙をこぼす。絶対、約束、だぞ。この名にかけて誓おう。彼女たちを解放するには、2000年間続いてきた人間の魔族への憎しみを断つほかない。アスクの魔法と化しているジェルガの根源のみを消し、アスクを元の魔法に戻さなければならない。だが、エレオノールと違い、アスクは人型魔法ではない。ジェルガの根源という明確な形は存在せず、それはすでに世界の理となり、秩序となり、概念となっている。それを正すのは並大抵のことではない。物を落とせば落下するという法則を変えるということだからな。離滅剣の効果を永久に及ぼすようなものだ。で？エレオノールがつぶやきを漏らす。ちょうど俺も魔力の大きな乱れを感じていた。この建物ではない。外からだが、そう遠くない。生命湖からだ。多分、神殿、だと思うぞ。俺は魔眼を働かせ、建物内に飛び交う、リークスを傍受する。何事だ？敵襲です。神殿に賊が侵入しました。あれは、ヒチマコウロウです。ヒチマコウロウが現れました。メドイン、ガーサとゾロ、アンガート、エルドラ、ザイヤーの3名を確認、至急応援を。まさか本当に魔族の仕業とは。聖母が狙いかと思えば、奴ら、霊人人剣を破壊するつもりか。ここに来てヒチマコウロウか。どうしたの？少々、厄介な事態になりそうでな。様子を見てこよう。気をつけるんだぞ。ガトムの魔法を使い、神殿の中へ転移しようとする。だが、空間をつなげた先で、魔法陣が破壊された。ヒチマコウロウの侵入が影響しているのか、
霊人人剣の力が前回よりも強く働き、魔を払う力が強まっている。再び、ガトム、を使い、俺は神殿の外へ転移した。ぐわー。何人もの兵士が神殿の中から外へ弾き飛ばされてきていた。すぐさま、俺は中へ入った。神殿の奥の扉が完全に開放されている。神々しい光が辺りを覆い尽くし、室内を純白の輝きで満たす。何人もの兵士たちが倒れていた。神殿の奥へ俺は向かった。目に映ったのは、台座に突き刺さった一本の聖剣。神々しい輝きと途方もない魔力を発する、霊人人剣エヴァンスマナだ。その傍らに4人の魔族がいた。一人は、2本の角を生やした男。一人は、巨大なコウモリの翼を持つ男。一人は、赤い魔眼を持った男。そして、その中央に仮面を身につけた男がいた。仮面の男は霊人人剣の柄に手を伸ばす。バカめ。勇者カノンしか操ることのできない聖剣を、お前たちが触れれば、ただでは済まないぞ。部屋の中で魔族たちを取り囲んでいた兵士の一人が言う。だが、構わず仮面の男はエヴァンスマナを掴んだ。そして、いともたやすくそれを引き抜いたのだ。兵士たちは驚愕のあまり、すぐには言葉も発せない様子だった。聖剣が、抜かれた？バカな、そんな、バカな、2000年間、誰も抜くことができなかった聖剣が、魔族を所有者として認めたというのか。そんなことがあるものか。仮面の男は、怯える兵士たちを無視し、この場で一番危険な相手に視線を向ける。その眼光が、まっすぐ俺を捉えた。並の魔族なら触れただけで消滅するというに、それを抜くとは尋常ではない力だな。よくよく見れば、魔剣大会の時とは仮面が少し違っている。だが、魔力が見通せないのは同じようだな。七魔コウロウを引き連れていては、もはや言い訳は聞くまい。名乗るがいい。仮面の男が霊人人剣を掲げ、言った。世はアボス、ディルエビア。すべてを滅ぼす、暴虐の魔王なり。霊人人剣エヴァンスマナがまばゆい光を発する。偽りの名で何をなす気だ。虚構の魔王よ。俺は目の前に魔法陣を6門展開し、ジオグレイズを放った。愚かなり。アボス、ディルエビアがエヴァンスマナを振り下ろすと、神々しいほどの閃光が無数の剣撃となって周囲に拡散した。放った6発のジオグレイズがいともたやすく切り裂かれ、光の剣撃はなおも俺を襲った。半魔法と破滅の魔眼でその威力を減衰させ、後ろに受け流す。音もなく切断された柱という柱が崩れ、ガラガラと神殿が崩壊を始める。抜いただけではなく、霊人人剣を使いこなすとはな。心を見定め、所有者を選ぶ聖剣を力ずくで言い聞かせたか？それとも、聞くがいい、人間ども、2000年前の勝者は世だ。エヴァンスマナがアボス、ディルエビアと七魔コウロウの3人を、その光で覆い尽くした。滅びよ、愚かな人間ども。滅びよ、世を認めぬ愚かな魔族よ。世が世界を作り変える。深き闇と混沌に飲まれた、正式魔族の世界を。光が弾け、そしてすっと消え去ったとき、アボス、ディルエビアの姿はもうどこにもなかった。次回は、魔王学院の不適合者、第103話、宣戦布告、第104話、決戦前夜、高評価、チャンネル登録、お願いします。応援コメント励みになります。ありがとうございます。